ございます。神田です。今日はコメントをいただいたので、最近の毎日のメイクというか、まあ最近の私の雰囲気の様子を動画撮ろうかなと思って回しておりますが、まだ頭が回っておりません。でも行きまーす。まず変わらず真のメイクアップベース、なんかこれ販売停止だのなんだのいろいろ聞きますが、で皆さんにこの間ね、なんかおすすめのやつ、肌弱い私でもっていうので聞いたら、いろんなこれがいいですよっていうの返ってきて、やっぱ YouTube ってありがたいなって思うのと同時に、私そんな化粧品とかさ冒険がないというか、まあ服もだ自分が知らないことをこの動画のね視聴者さんに教わることが多くてすごい助かってます。ありがとうございます。ちなみに化粧水乳液でクリームの後日焼け止め塗ってます。たら真のフェイスパウダー、このねフェイスパウダーに勝るものはないと思ってるくらい私は本当に優秀だと思う。でね、このフェイスパウダーをなんかミネラルファンデーションを塗る、このファンデーション用のブラシでやると密着度がいいんですよ。このさ朝さ化粧してさ徐々に自分が出来上がってく段階が私結構好きなんですよね。あーってなってる感じ。はい、わかりづらいので次いきます。こちら、ナーズね。これもうめっちゃ使ってますよ。そろそろね、ちょっと違う色味のナーズを買おうと思ってるんですが。これ男に媚びないモードメイクで紹介した。だからもう1年以上、1年前に動画撮っててご紹介してる。私がよくやるメイク。やっぱね、このメイクが自分のスタイルにしっくりくるというか、魔女魔女のこれとか、これ500円のプチプラ超優秀アイテムなんだけど、とかでやることもあるけど、でもやっぱり、このナーズで作る顔が好き。やっぱね、自分の好きな顔をね、自分の好きな顔っていうか自分が鏡見た時にテンション上がるメイクじゃないとダメだね。てかそれが一番なんか自信持てるじゃん。テンション高くなるというか前向きにいけるだね。誰に何と言われようとね、メイクは好きなのをやるべきなんですよ。まつげを上げまーす。こうやる癖があるの。これがね、40代くらいになって出てくるよとか。だから、まつげをやるときはもう自分で自ら上げるようにしたんだけど、どうかしら。リセのシングルアイカラーですよ。もうシングルアイカラー。覚えちゃった、シングルアイカラー。目頭と目尻寄りのこの2箇所だけにのせると。したら、マスカラを塗ると。これどこのマスカラかわかんないけど。このマスカラ塗るときもこうやって目上げてる。今このメイク、あんまり見えてないと思うんですけど、まあ、男に媚びないモードメイクっていうのを見ていただければ、あー、はいはいはいってなると思います。眉毛、入っていきまーす。ペンシルで描きましたみたいになったらこうぼかします。まあ、ぼかすのは外側じゃなくて内側らへん。何回も何回もやれば、そのうち私もある時から、お、眉毛すげえ早く描けるようになったみたいな感じになりました。パウダーの一番濃いのを使って外側を足すんです。足す時のコツはこの真ん中らへんだけ。3センチの縦幅描いたとしたら真ん中1センチくらいだけみたいなイメージ。これが最近の眉毛かな。で、このめっちゃ減ってる部分使って、眉毛が生えているかのように、この黒目の上らへん塗りまして、この真ん中とここの間の色か、眉頭をさーってやるんだけど、それが終わったら、この眉頭についたものをちょっと下に伸ばしちゃう。ってことで、ノーズシャドウが完成。ノーズシャドウはね、ここの影になる部分に入れるといいんですけど、こんな感じ。したら、チークなんですけど、まず最近のリップをご説明しますと、ナーズのオーディシャスリップ9477またはサテンリップペンシル9200番、ちょっと赤みの入った茶色か結構な茶色かの2種類使ってるんですけど、最近はですね、このめっちゃ茶色を使うときはチークはピンクみの優しいものを使ってます。香港行った時に買ったからちょっと裏がね英語で読みづらいんですけど、これ使ってます。で、このサテンリップペンシルちょっとだけ赤みの入ったものを使うときはマックのサンバスク、チークは茶色で攻めてます。だ、要はリップとチークで赤みは赤みというかピンクみというか、まあ赤みをプラスすることを心がけてます。だから、そのなんだ、茶色のこのオーディシャスリップに茶色のチークをすることは最近ない。で、今日はこっちのサテンリップペンシルを使うのでサンバスクを軽く塗ります。平行に入れてますね、頬骨の下平行に。あ、で、リップに行く前に髪の毛はやっちゃいたいと思うんですけど、この短いショートをどうやって結んでんのって言われるのでお見せします。まずプロダクトを用意してこんくらい取ります。で、手で広げます。ガバッと全体につけた後、あ、痛い、筋肉痛
つ。頑張ろう。こんな感じで。なんかこの辺がさ、髪染めたらさ、脱色されちゃってさ、生えてんのに遠くから見るとめっちゃハゲだよね。まあ全然いいんだけど。そうすると、若干後ろがこうやってちょっとだけつまめるわけですよね。これは多分ね、頭の形もあるかもしれない。後ろ向いちゃった方がいいのかな。こうやって。これで結んじゃってます。で、ポロポロとサイドから落ちちゃうので、ピンで留めてます。でもピンで留めるのも結構雑。ガツンって落ちてこなければいいや、みたいな。結構、うちの会社の人たちもですけど、まとめるのはそんなカチッとじゃないっていうか、雰囲気で、こうなんか見せるっていうか、私雑誌とか見ないけど、多分社内で先輩たちの服とかね、友達の服とか見て、すごい雑誌代わりになってる。あ、ほら、こことか出っ放しだけど、まあしょうがないかなみたいな感じで、すごい後ろから見たら雑みたいな感じだと思うけど、こんな感じで結んでます。ここに髪があるのが苦手なんだよね、この顔周りに。なんでショートにしたんだよっていう、ほんとそれなんだけど。最後にこうシュって終わりだと見せかけて、最後にリップペンシル、こんな感じで最近の私の化粧です。ピアスをつけて、ピアスはね、ZOZO タウンでね、もう結構前に買った897円とかのやつ、こんな感じ。私ね、ピアスね、実は5個穴開いてるんですよ。一番手前のところとか昔ね、重いピアスをしてフェスに行ったので、めっちゃジャンプしてたら、あのちょっとグロテスクな話なんだけど、血が出ちゃって穴がね、こう縦に伸びちゃったっていう。全然避けてないんでいいんだけど、すごいギリギリで生きております。完成。ちなみにお洋服はね、スタイルミキサーの無地 T 5分袖トップスですね。ボトムはアズールのパンツですね。これが一番シューで一番履いてるかもしれない。とベルトはね、昔のスライ、こんな感じで。で、カバンは今日はたくさん荷物があるので、もうリムワークのノベルティで前にゲットしております。足元は黒のサンダルを履いて会社に行ってきたいと思います。バイバーイ。